しょ。 You? Yeah, you there? Stop pretending you can't see はい、 me. 戻りました。あれ、これ声入ってない。 Won't anyone look me in the eye? I'm not that ugly, am I? なんかネットが繋がってねえの。ちょっと待ってね。Oi! You 繋がったかなこれで。 could you help us out, Cully? で、なんかずっと誰かに話しかけられてるんだが、どこにいるかがわかんねえんだよな。 Yeah, you there? Stop pretending you can't see me. いや、だから見えねえんだよ。 Why won't anyone look me in the eye? I'm not ここら辺？ that ugly, am I? ここら辺？なんか声をこっちに行くとちょっと大きく聞こえたような。 You there? Could you help us out, Cully? こいつ？違うよね。 You? Yeah, you there? Stop pretending you can't see me. どこ？めっちゃ気になるんだけど。 Why won't anyone look me in the eye? I'm not that ugly, am I? ここら辺？なんもいないけどな。なんか装備が必要とかあんのかな。 どうなんだろ Could you help us out, Cully? You? Yeah, you there? Stop pretending you can't see me. う。こっちだな。 Why won't anyone look me in the eye? I'm どこにいるん not だ？ that ugly, am I? どこにいるんだってばよ。一旦飛ばしていいのかな。なんかいる。なんか怖がってる。かわいそうだからやめとこ。 You there? Could you help us out, Cully? ここ？わからん。わからん。 You? Yeah, you there? 無視していこ Pretending you can't see. う。見えない。見えない、もう見えん。これ何？あ、なんかいる。痛い痛い。なんかボス戦始まったんだが。逃げろ逃げろ。逃げろ逃げろ逃げろ。いで。うわーうわー。
やられた。ちょい待ってな。OK。死んだ回数9に更新しました。何あいつ。お馬さんごめん。敵団長を強兵すると回復する。へえ。団長だったな。知らなかった。ごめんよ。なんかここにいっぱい落ちてる。てかその前にルーン回収しに行こうぜ。You, またこいつか。 could you help us out, Cully? You? Yeah, you there. Stop pretending you can't see me. どこにいるんだ。 Why won't anyone look me in the eye? I'm not that ugly, am I? こいつ違うよね。この先、木に注意しろ。木なのか。 Oi! You there. Could you help us out, Cully? この木。 You? どういうこと。 What'd you go Oh. and do that for? Oh, yes. I remember. Some clod turned me into a tree. You were just breaking the spell, weren't you? Thank you. The name's Bok. I was pushed out of the cave. Told not to come back. かわいそう。 Whatever. Then I ended up as a tree. Lucky you came along, really. それだけ。 Oh, when they threw me out of the cave, they took everything I owned. And so this is all I have to I hope you can... キノコ。 Or, well, if you can afford to wait for a while, I could sneak back into the cave and bring back something of actual value. Then I'd be of some real use to you, I reckon. どこの洞窟の話してるんだい。 I'll need a moment. I'm frightened of them. So I have to gather myself. いや、洞窟の場所を教えてくれ。 Knocking, just thinking about that god-awful cave on the shore. 海岸ここら辺。これか。絶対これかだな。絶対これだな。ここどうやって行くんだ。
ここからシューっていけるか？いけなさそう？その前にルーンを取り戻しに行こう。いや、誰もいないよ。大丈夫だよ。おら、もっとこっち行こうね。オッケー。ここの洞窟でしょ？こう行ける？その前に自分のルーンが欲しい。これか。あったー。お、なんか降りれそう。下に降りてこう行けんのかな？あれ敵なんだ。あいつ。気持ち悪い。なんかドラゴン出てきた。絶対今戦うやつじゃない。絶対今じゃないって。絶対今じゃないって。おい。我は逃げるぞ。めっちゃ壮大な音楽。逃げてるだけなのに。いった。うい、遠距離攻撃持ってんの？ほら、で、洞窟どこ？真反対。ドラゴンがいる方向じゃないか。こうでしょ？よいしょ。私はいません。私はいませんよ。
なんかでっかいカニがいる。何あいつ。怖っ。逃げよう。さっきのカニも絶対ドラゴンから隠れてるでしょ。あれ見つかった？あそこに。オッケーオッケー。なんかあそこ怪しい。ここかな？さっきの猿みたいなやつが言ってた洞窟。よいしょ。なんか不気味などこ怖からな。あら、間違えた。あ、でもぐるって回れる。オッケー。不気味だな。よし、回復。こいつら敵っぽいな。うれー。いや、硬っ。こいつら硬っ。なんか気づかれた。強そうな攻撃。なんか投げてくる。いや、勝った。硬すぎでしょ。弾かれとる。オッケー。こっち？こっち。なんか逃げてきてんな、みんな。何かあんのか？やんのか？なんか不気味な生き物。ういっ。
たいなぁ。よいしょー。なんかあっちにある。何これ。隠し道地？なんか壊せたりするの？そんなわけではない。あれこれ来たとこ？だね。こっちだと思ったけど行き止まり。どこのことなんだ？隠し通路。違うのかな？ここじゃないのかな？ん？何こいつ？後ろにいた。びっくりした。びっくりした。後ろからは卑怯だってねえ。ちょっと取り返しに行こう。取り返しに行こうって言ってもな。石泣けるな。めっちゃ一気に投げてくるやん。よいしょ。いて。よいしょ。一旦下がろう。
て。痛いよー。あったあった。なんかおっさんもいるやん。よいしょー。ああ、怖かった。回復。もうどこに行くか分かんなくなってきたぞ。なんか道があった。ここは何？またこのおっさんいるよ。おっさん、ほらほら。なんかやってきた。なんかある。これ何これ、何に使うん？めっちゃ燃やされる、めっちゃ燃やされる。ちょっと一回回復。いた。これは逃げる。やられたー。マリカ。これで10回目。よいしょ。
おらおらよしできた。後ろに撃た。危な。オッケー。ミスった。やれんの？マジか。こやつらしぶとい。マジか。あかん。こいつらをちゃんと貫通できる武器とかないんかね。でで届かない。あ、また炎やろうとしてる。オッケー。スタミナ回復。よいしょよいしょ。ルーン変えさせてもらうぞ。よいしょ。痛い。あー怖い。よし。なんかあったな。あ、間違えた。あれ死なない。ギリ生きてる。でもこれでもう回復なくなってしまった。この先神がいるの。本当だ。やばそうなやつがいる。オープンザゲート。逃げれない。うわ、それどう避けんの？でかすぎでしょ。どうしろと言うんだ。
カウンター。こっち。ここ諦めたら2000なくなるんでしょ。もう行くしかない。絶対今やるとこじゃない。ほんと絶対違うんだけど。ルーンは返させてほしい。なーぬー。で無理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 。うわやっぱ無理。でもなんか半分まではいった。なんかいけそうな気もする。どうなんだ。てかこいつ上がってきてないじゃん。うわー。はい、諦めます。ここはちょっと一回諦めますわ。13になっちゃった。これさ、もしかしてさ、足場が来てない。なるほど。まあそりゃそっか。まあちょっと一回諦めるぞい。諦めずるぞい。ちょっと怖すぎるぞい。えぐいね、ほんとえぐい。攻撃範囲広すぎ。もうちょいまともな装備になったら再チャレンジしよう。で、まあルーンの数がゼロになってしまったのだが、なんかまたエグそうなのが出てきた。ザザミいてる。掴んでくるとか聞いてないぞい。
いや、雑魚敵も強すぎでしょ。あそこにね、すっごく強そうなドラゴンがいるんだ。ドラゴン一回だけチャレンジしてみようかな。怖くない？ははは。届いてない。槍にするべき。いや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 、熱い。燃やされて死んでしまった。無理だ。よいしょ。本当はどこに行くべきなの？自分今最後ここにいたでしょ。導きがないのか、ここ。これ何だったんだろう。なんか鳥を見るとか書いてあったっけ？鳥見てどうすんの？これでしょ？これを使って何がどうなるのかよく理解できてない。こっちに行ってあっちに行けるってことでしょ？ん？何あれ？うん。あっち行ってみる？確かここみんな復帰してるよね、敵も。してるねー。ミスったねー。みんな追ってきてんね。いや、敵多すぎでしょ。ここまで来ないでしょ。オッケー。後ろにいる。
なーに。体力多すぎでしょ。痛え。えぐいえぐい。はっ。えぐいって。えぐいって。何をどうしろと。あれ、さっきカウンター上げたっけ。わかんなくなった。一回上げよう。ああ、敵かと思ったらゴーストだ。ここから本番だ。ここからなんだ。メリナと話す。話してどうなの。 This tiny golden aura is the grace of the Erd Tree. This light once shone in the eyes of your tarnished brethren, but now it is all that guides you. Or so I hear. You can see them, can't you? The rays of grace that guide you through your burden. ほうほ Upon う。ま the だ話せんの。 earth in Castle Stormvale is a demigod who inherited a fragment of the shattered Elden Ring. If the rays of grace signal the castle, then the Elden Ring beckons you. As an ally by pact, I pray that you are fit to face the challenge presented by the ring. ちょっとこれだけ返していただけますね。ここ。あ、もう来ちゃった。痛え。ちょっと逃げますか。ちょっと回復しますか。ちょっと走って奥のこの弓矢部隊を倒したい。
で無理か無理か。奥の弓矢部隊をどう先にしたいんだけどな。できないのかな。気づかれずに行くことってできる？いやもう気づかれてる。痛え。ちょっと回復。痛え。逃げる。痛え。この弓矢部隊を。ほへえ。怖えよ。でもこいつがみんなを倒してくれたよ。いいことしてくれるじゃない。でこれはもう逃げよう。まだついてきた。うひーじゃないのよ。めっちゃ追いかけてくる。怖っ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 。でも自分も馬に乗っちゃえばいいのか。あ、もうついてこなくなった。やいやーい。怖かったー。めっちゃ後ろ歩きで戻っていくやん。あ、こっち来るの？狼もいる。当たったの。18。えぐいねー。ねえ兵士さん、うまくいきませんね。
駆け抜けろ。もう駆け抜けていってよ。怖いもん。オッケー。なんかそこにもいる。ああ。木が結構近くなってきたな。ほら。オッケー。よし。何これ。鍵。誰かいる。 Everyone's been grafted. Everyone who came with me. They crossed the sea for me. They fought for me. お前は Only 誰 to なん have だ。 their arms taken. Their legs taken. Even their heads taken. Taken and stuck to the spider. Did you know? If you're grafted by the spider, you become a chrysalid. It's quite a lark when you think about it. どういうこと。よいしょ。使用回数増やしていこ Me? I'm searching for my purpose, given to me by my mother inside the Earth Tree, long ago, for the reason that I yet live, burned and bodiless. There is something for which I must apologize. I've acted the Finger Maiden, yet can offer no guidance. I am no maiden. My purpose was long ago lost. う。レベル Shall 上 I げで turn きる your- か let な。 my hand rest? Share them with me. できなさそう。どこに行けって。あっち。あっち。ああ、この
なんか都市の中。うわー、いい声。ほら、ああ、あいつ弓撃ってた。ボウガンか。オッケー。あれは何？メタルスライム的なものかな。へえ。なんか持ってるかな。あ、なんかそんなとこに敵もいた。お前さっき仲間呼んだな。仲間呼ぶなよ、多すぎるよ。オッケー、回復。どこから撃ってる？そこか。いや違うな、そこか。めっちゃ遠くから撃つやん。当たらない。一応ここにも敵いんのか。なーに？さっき何が起きた？あれか。いて。いった。どこから撃てるか分からず終わってしまった。19。このマリカどこ？一回マリカ行ってみる。
こんなとこにあったんだ。よいしょ。あれをどうにかしないと無理だな。早い。マジ？もう回復4回使っちゃった。ダメじゃん。もう希望がない。どうしよう。もうここはね、突っ込んでいって、あのでかいのを倒さないと無理。こいつを倒さないと無理だ。無理だー。じゃあもう一回やって、これを最後にしようかな。次死んだらもう終わりってことで、できるだけ進んでいこう。逃げれない。やべ。いや、もう一回やろう。もう一回やろう。もう一回だ。これもう馬を呼んで一気に上まで行っちゃった方がいいのか。でオッケー。オッケー。オッケー。これ使える？なんて書いてある？ダメってことか。城の中に入っちゃった。大丈夫かな？
一応ここにあるんだ。Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. 誰？おじさん誰？おお、めっちゃ飛ぶ。もしかしてボス戦？ Someone must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell. そのまさかだった。よいしょ。強っ。てか隙が湧かない。ダメか。 Missions to rest. では本日はここまでにしようかと思います。うわー難しい。ではでは皆さんこんばんもありがとうございました。お疲れ。バイバイ。